にちは、なじです。だから、これ、この付録のフライパンの取っ手を作らされます。やらされている。じゃあもうあと30分寝たら帰る準備するかって取ってと言われた。えい。それでどうしてもベーコンが焼きたいそうなので、これから取っ手を作ります。こんなん見つけてしまったけん知らんかった。えい。取っ手がね、フライパンがいます。かわいいね。裏もキャンプライフって書いてある。かわいい。で、木ね。木。拾ってきていた。拾ってきた木。あ、削らんつもりや。こいつ削らんつもりやぞ。だってほら。何ジャストなん？ジャストではない。ジャストやろ。奇跡的なシンデレラフィット遂げた。これ削る必要はねえな。ちょっとやってみ。これ木です。長い。奇跡やん。これガガガガガガってするだけ？これ切った方がいいかな。この辺弱そうや。ああ。でもそれうまいことえ？切る道具なんてないんやで。ホッピーで切るしかない。いいか。色。ホッピーもともとあれする気やったんやろ？ホッピーで削る気やったんやろ？うん。他にナイフないもん。ロックができん。え？それ切れるんかな。あ、切りよるわ。で2時間がかかる。お。で、どうやった？どうした？一緒。一緒やった。なんか中空洞？そんなことない。でもさっきよりちょっと太くなった。長すぎるんや。おるか。どっかで。きよらん。うん。そう信じた。かわいい。削らずに作ってしまった。写真撮る。なんかちょっと細い感があるね。私したのでシーズニングします。シーズニング前に素手で触るなと書いていたが、素手で触りまくった。じゃあ。これどうすんの？シーズニングってしたことないです。なんか色がなんかまんべんなく色が黒く変わっていったら空だき。体
だけしてどうする？色が変わってきたらオイル塗ろう。変わってきたぞ。真っ黒になるまでするの？うん。すごい。ちょっとだけ撤退して。撤退させられました。なんか汚い。こんなもんなん。画面にも塗って、塗った。では今回よくわかりませんが、次の段階に進みます。くず野菜がちょっとないので、くずパンということでパンをします。パンするんどうなんかなってちょっと思ってね。くず野菜ことくずパンを焼いていきます。野菜いけ。焦げてるな。終了。ではまあいろいろありましたらベーコンを焼いていこうと思います。ついた。くっつくぞこれ多分。怖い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 。やばい。やばい。何が笑ったんや。これはやばいな。ありゃ。生後1枚焼けフライパンができた。来た。何が終わりや。なじこのフライパンかわいいけん気に入っとったのに。焦げのけてもう一回シーズニングしましたらきれいにのく。はい、というわけで焦げまくった上にグラグラになってしまったんですが、まあなんか修正してくれるっぽいんで、焦げのけて後日その棒も直してくれるん。直す。じゃあ次回のキャンプでなんとかこいつを修正したいと思います。はい、さよなら。